アメリカン SUV の中でも力強いながらも上質さと快適さを追求した1台。今回はキャデラックエスカレードのご紹介です。長さ5195mm、 幅2065mm、 高さ1910mm、 外装は存在感あるボディサイズに、フロントグリルやサイド、ドアハンドルなどにメッキ加色がふんだんに使用され、高級感を演出しています。縦に配列された5連の LED ライトは夜間でも前方を力強く照らします。両サイドに縦長形状で配置されたテールランプ、明るい光で後方車両に自社の存在を知らせます。キーのリモコン操作で離れた場所から全ドアの開錠、施錠が行えます。またキーを携帯した状態でドアハンドルのタッチセンサーに触れて開錠、施錠をすることも可能です。ドアを開けると踏み台がせり出し、乗り降りをアシストします。テールゲートもキーのリモコン操作で開けることが可能。リアガラスハッチの開閉もでき、楽に荷物の出し入れができます。それでは内装を見ていきましょう。セミアニリン仕上げのナッパレザーのシートを使い、上質な乗り心地を実現。メッキ加色と木目調のパネルが要所要所に配置された贅沢仕様になっています。エンジンスイッチはインパネ左側にあります。キーを携帯した状態でブレーキペダルを踏み、スイッチを押すとエンジンが始動、合わせてメーター類が起動します。本革巻きのステアリング、ステアリングクラム左側には電動で位置調整ができるボタンを配置、左側にはワイパーや方向指示器のレバー、右側にはシフトレバーを配置、ポジションはマルチファンクションディスプレイ画面の下に表示されます。ポジションを R に入れるとナビ画面が車両後方と上空から見たような映像に切り替わります。安全な駐車をサポートしてくれます。プラスとマイナスのスイッチで8速 AT を操作します。ステアリング左側には音声機能やクルーズコントロールを操作するスイッチがあります。変更内容は運転席正面のカラークラスターディスプレイに表示されます。ステアリングヒーターの装備もあり、寒い日でも快適な運転が可能です。右側にはオーディオ類やメーター表示を切り替えるスイッチが集約されています。運転席正面左側にはヘッドアップディスプレイを操作するスイッチを装備。ステアリングコラム左側には2駆と4駆を切り替えるスイッチを配置しています。インパネ左側には走行モードを変更するスイッチなどが並びます。走行モードはツーリング、スポーツ、スノーアイスの3つから選ぶことができます。
運転手の体格に合わせてペダル位置を電動で操作することができるスイッチ、タイヤの横滑りや空転を防ぐトラクションコントロールシステムを起動させるスイッチもあり、安全運転をアシストしてくれます。ディスプレイはタッチパネルを採用、軽いタッチで直感的な操作ができます。グローブボックスはインパネ右側のスイッチを押すと開きます。中は起毛素材となっており、ETC 車載機も装備されています。車線逸脱を防ぐためのレーンキープアシストを操作するスイッチ、空調はタッチセンサー式で温度や風量を調節することができます。シートと同じ色のレザーを使い、重厚感のあるフロントドア、メッキ加色のハンドルとパネルが上品な雰囲気を演出、下には小物の収納に便利なスペースを確保しています。センターコンソールにあるシャッターを開けると電源ソケット類が並びます。また小物の収納に便利なスペースも確保されており、中は起毛素材となっています。その後方にはカップホルダーが設置されています。アームレスト部分の中央に携帯を置くと充電ができる装置、中を開けると冷蔵庫になっており、冷たいものを保管するのに大変便利です。サンバイザーには照明とバニティミラーがついており、暗い場所でも身だしなみを整えることができます。サンバイザーの間にはルームランプを設置、車内を明るく照らします。リーディングライトのそばにルーフを電動で開け閉めできるスイッチがあります。チルトアップも可能です。フロントドアと同じデザインとなっており、カップホルダーや収納に便利な小物入れがあります。2列目はアームレストがついたキャプテンシートとなっており、リラックスして過ごすことができます。フロント席裏側には雑誌などの収納に便利なポケットがあります。センターコンソール裏側にはリア席用のエアコン吹き出し口があり、温度や風量を調整することができます。その下には電源ソケット類が設置されています。フロント席後方には後席用の12インチのディスプレイを完備。頭上には DVD プレイヤーを設置しており、長時間のドライブでも快適な時間を過ごすことができます。3列目の両サイドにはカップホルダーがあり、左側には 12V ソケットも配置されています。普段の買い物に十分な広さを有したラゲッジルーム、床下も収納スペースとして活用できます。
ラゲッジルーム右側のボタンを操作すると、3列目のシートを倒すことができます。フラットな形状で多くの荷物を積載することができます。大迫力の外装と高級感があり、洗練された室内空間が共存するキャデラックエスカレードのご紹介でした。